はい、私はね今福知山市にいるんですけども、もうまもなくすると、左に曲がります。なぜそんな報告をするのかということですけども、先日2週間前ですね、私は兵庫県宍粟市のね滝巡りをしたわけですけども、その時に、国道429号線というのを走ったんですね。動画にも上げてるんですが、イノシシを跳ねかけた道なんですけども、もうすぐね、今これ国道9号線の主要な道なんですが、左に曲がるとその国道429号線に入ります。そのね、429をずっと進んで、丹波市、そして朝来市、それを抜けていくとこの間の宍粟市のね一宮、そして芳賀というところに繋がっていきます。はい、ちょっとまた別の動画でね、この区間、今から区間通ろうと思いますので動画を上げるんですけども、はい、今から通っていきたいなと思います。これを左に行くと確かね、429号線ですね。国道ひどい道と言われる方のね、国道になります。まあこの道がね今はまだ、家とかがあるんですが、本当に山の中になりますからね。行くのまで48キロですね。線は今、分かれましたところですね。福知山市から、どこまで行くのかということなんですが、で最終的には岡山県の倉敷市に、至り着きます。その道中ね、中国山地の東八をずっと、通りながら、岡山県の津山市まで抜けます。そこからはね、南下して、一気に主要な道というふうに変化をしていく道になります。だからね、この道結構変化が多いので結構面白いんですよね。まあ、個人的にはですけどね。まあ、国道マニアと言われる方もね、いらっしゃるかなと思うんですが、はい、兵庫県の中では、指折りの国道であると言われる道になります。ちょっとね、所要でこの道を少しね、ここで曲がるんですが、また後ほど、この場所からスタートをいたしますので、はい、その時にまた、動画をつなげておこうと思います。はい、というわけで先ほどの信号を戻ってまいりました。今からね、国道429号線、一番端っこの福知山から、途中ね、丹波市の青垣というところまで行こうかなと思います。いや、今日いい天気ですね。絶好の国道巡り日和というような感じですね。まあ、この辺はまだね、国道の要素がないですけどね。普通にね、大きい道通るよりこういうね、まあ、ここは全然なんてことないですけど、山道とか峠道ね、国道の方が楽しいですからね。運転しがいがありますよ。助手席に乗ってるとね、酔うんですけどね。ただね、今向かってる方角が逆光なのでね、ちょっと見づらいかなと思います。申し訳ありません。
まだね、2車線あるんですが、この先ね、これほんまに国道なんていうようなね、ところがあるので、そこが一番見どころですけどね。まあまあ、最後の方になるんですけどね。青垣の手前ぐらいのところが、嘘っていうような感じですね。ただの田舎町やん。田舎道やん、みたいなね、感じになりますよ。これ左に行くとね、青垣の方行くんですが、まっすぐに行ってみようと思います。本当に天気がいいですね、今日はね。紅葉してるのとしてないのとまだあるような感じです。法定速度で走るんですよね、軽トラに追いついてしまいましたね。まあさすが田舎っていう感じですね。うん、あ、抜いてくださいって意味やったんか。大丈夫です、ありがとうございます。出てきましたね、青垣方面大型車通行困難と、書いてありますね。いやー、やっぱ楽しいですね。テンションが上がりますね。429といえば通行困難ですからね。前方に見えてるね、山を越していくという形になります。前方よりもちょっと左手の方ですけどね。
麗ですね。いや、日本各地の国道巡りしてみたいですね。変人なんでね、そういうようなことが大好きなんですよ。よく職場の人にね、まあ、後輩にそんなに車運転して楽しいんかって言われるんですけど、楽しいんですね、これが。一人で旅行行って楽しいんですかって言われるんですけどね、いや楽しいんですよ。誰かと行くのもいいんですけどね、まあ、一人だとね、融通がめちゃめちゃ効きますからね。さあ、山の方にやってまいりました。青垣まであと11キロですね。福音強照のため大型車両通行不可、困難どころか不可になってしまいましたね。いや楽しみだ。確かここの道はね、僕が免許を取って半年ぐらいに通って、もう二度と通りたくないって思ったようなとこなんですよね。ここから青垣に抜けて、その先ね、朝来市の、兵庫県朝来市の、生野というところに繋がるんですが、まあそこら辺が本当に、狭いんですよね。狭い山道でひどいんですよね。もう二度と通らないって心に決めたんですが、最近はそういうのが楽しくて楽しくて仕方がないんで、まあ、別に夜ね、山道走って峠を攻めるとかそういうことはしないんですが、普通にドライブするだけでテンションが上がりますね。お、また出てきましたね。大型車通行不可、言い切ってますからね。何回も出てきますね。まあそれだけ行って困る人がいるんでしょうね。まあ、こういう山道が嫌いな人はおすすめしません。全くおすすめしない道ですね。国道なのにね、大型車通行不可っていうのも面白いなと思いますけどね。お、通れないのか。ちょっと脇道にそれてしまいましたね。通行止めの区間があるみたいですね。こっちに行ってくださいって言われたんです。こっち行けるんですか。まあ、ここはね、429ではないんですけども、ちょっと429通りたかったんですが、なんか通行止めになっておりましたので。確かにカーナビにも通行止めマーク一部だけ出ていますね。落石でしょうか。ほんと山なんでね、こんなとこは初めて通りましたね。さすがにこれは429につながるんだろうか。逆にここで車が来られたらもうおしまいですけどね。逆光で全然見えないんですよね。どっち？こっち？あ、おじいちゃんすいません。あ、これで戻った感じですね。様です。は
はい、というわけでね、国道429戻れました。もう戻ったと同時にね、こういうような細い道なんですが、さっきまで2車線あったんですけどね、はい、次第に国道の、様相が出てきましたね。お、さすがだ。初心者の時に行った時にね、本当に前から車が来られてね、どうしようかと思ったんですよね。無理やんっていうような感じですよね、初心者にとったらね。その時ちょうどうちの祖父のね、車を運転していたので、初めてか2回目かぐらいしか運転したことなくて、その車車幅もよくわからないし、嘘っていうような感じですよね。国道と思って信じてきたのに、こんな道と。いや、いいですね。さっきからね、国道国道って言ってるんですけど、まだいい方ですからね、これね。すごく走りやすい道ですよ。もう他の都道府県とかもう地獄のような道ありますからね。舗装もしてないし、落ちたら死ぬだろうみたいな、そういうような国道がね、存在しているのでね、そういうのを巡りたいなと思うんですが、まあそういうようなことを言うとやっぱ変人って言われるんですよね。調子がね、めちゃくちゃ悪いんでね、終始30キロ以下ぐらいですよね。だから昼通るのはね、全然いいんですけど、夜に関しては絶対通りたくないですよね。昼は楽しいんですけどね、夜なんかこれはもう死んでも通りたくないです。ちゃんと国道って書いてありましたね。はい、これでね、ここは峠になります。兵庫県丹波市に入りました。青垣町ですね。県道とかね、京都だったら府道になるんですけども、は県をまたぐと道路の状況が全く違うっていうのがあるんですが、まあこれ国道なのでね、特には変わりません。管轄が国ですからね、まあ特には変わらない言っても、まあ状況はこれですけどね。眩しくて見えない。京都府側より兵庫県の方がなんか狭いような気がしますけどね、どうなんでしょう。ありがたいことにね、まだ1台も車とすれ違っておりません。そりゃこんなとこ通りたくないですよね、普通の人は。こんな眩しくて見通しの立たない道はね、よっぽどの物好きじゃないと
青垣にね、先ほどあの左に曲がっていくところがあったと思うんですが、あれもね、山を越えるんですけども、あれは確か2車線あったんじゃないかなと思うんですね。なので大体の人はそちら側行くはずですよね。あれはあの何号なのかちょっと存じませんが、まあ普通に行くときはあちら側通りますけどね、今日はまあ動画も撮りたいと思いましたのでこちら側を選択して、通っております。まあ先日ね、思想市の方で通りましたので、まあ、ちょっと福知山の方にも寄ってみましたのでね、まあ帰り道にちょうどいいというわけでございます。いやでもなんか緑が綺麗ですね。木漏れ日がね、綺麗ですよ。まあなんてこと言ったらまたイノシシが出てくるんでしょうけどね。動物が出てくるのでね、それだけ注意しとかないとね。お、車が来ましたね。ここが避けれそうですね。タイミングバッチシですよ。綺麗ですね。うわー、またもう一台来てしまったよ。うわー、戻りましょうか。あ、そちら行ってもらえるんですか。大丈夫？そっち行っても申し訳ないですね。こういうことになってしまうんですよね。いや、すいません。あ、ここが広いんですね。ありがとうございます。なのでね、どこで寄れるのかとか、通り過ぎたところでもね、どこだったら戻れるかっていうのがね、常に考えないとダメなのはね、こういう山道と、峠道というような感じなんですけどね。まあ、先ほどはね、私あの寄るところが通過したところであまりなさそうだったので、今ので正解だと思います。だいぶ下り始めましたね。ライトつけても結構明るいですね。こういうなところとかね、避けることができますよね。先ほどの通行止めになってたところでね、迂回をしたんですけども、あそこでまで後ろに車が来ていたんですが、ついてこなくなりましたね。どうしたんでしょう。すれ違いに困ってるんでしょうかね。おお、また来ましたね。ここは避けれそうでしょう。お、こっちが行きますか。ありがとうございます。うわ、木が跳ねましたね。
台すれ違ったことですなってますよね。だいぶ降りてきましたよ。お、なんだここは。なんでしょうね。なんかの私有地でしょうかね。もうそろそろ、この峠道はおしまいですね。楽しかったですね、まあ、これは確かに大型車はね、通行不能ですよね、まあ、大型車自体、まあ、どの規模にもよるかですけどね、まあ、仮に大型車が来たら相手の車はもう通れないでしょうね。最後の最後まで見通しが悪い。はい、降りてまいりました。ここもね、本当にこれ国道なのって感じですよね。ちょっと開けたところなんですけども、こんなもうすぐ横民家みたいなね。先ほどね、あの最後のところが面白いですよって話をしたんですけど、ここ面白くないですかね。個人的にはすごく面白いスポットなんですけどね。この本当に国道みたいなね。これ国道なんですよ。そしてここからはね、2車線に戻るというような、ことになります。本当に後ろの車来ませんでしたね。はい、ということでね、福知山の方から、一旦丹波市の方に、抜けてまいりました。いかがでしたでしょうか。国道の魅力をお伝えできましたでしょうか。ここは何だろう、スキー場なのかな。左手に何かね、見えました。もうしばらく先をね、右に行くと遠坂の方に行きますね。北近畿自動車道でしたかね、遠坂トンネルというのがありますけどね。はい、ということでね、427号線にもうしばらくすると、合流いたします。共通区間になりますね。はい、
こはね427号線、そして429号線のね、共通区間となっております。共通区間の定義って何なんでしょうね。若い番号の方が、名前が出るんでしょうかね。ここだと427というふうになってますが、どうなんでしょうね。はい、というわけでね、ちょっとこの先まだ429行こうと思うんですけども、ちょっとその前に立ち寄ろうと思うところがありますので、それの場所だけ一旦止めて調べようかなと思います。少し止めますね。